ご了承ありがとうございます。ちょっとお客様いいですか？いや、なんでですか？ちょっと改札の調子が悪くて、ちゃんと印字されているかの確認です。大丈夫ですよ。いや、降りる時にご迷惑をおかけしますので。大丈夫です。子供の切符使ってますよね？え？ひよこが泣いてるの聞こえませんでした？ひよこ？何言ってるんですか？子供の切符を改札に通すと、ピヨピヨとひよこが泣く声が聞こえるんですよ。え？大人と子供の切符を見分けるためにそうなってるんですよ。ちなみに通る時のライトの色も変わってるの分かってますか？そんな。それでは不正乗車扱いとして大人の3倍運賃いただきますね。いや、それは勘弁してください。鉄道警察呼びますよ。払います。大人と子供の切符を見分けるために。え